どうも、ジャミーです。今日もスワップの解説やっていこうと思います。では、見ていきましょうか。さあ、まずはどちらからスタートするか。このルーレットも割と重要ですからね。ぷよぷよスタート。まあ、個人的には、どちらかといえば、テトリススタートの方がいいかな。俺的には。まあ、どっちでもいいんですけど、まあ、どちらかといえばっすね。まあ、ぷよスタートで、俺が先折りの土台、相手が、後折りの GTR。多重チェックにして、相手結構でかそうですね。伸びそう。俺が2ダブ打った。相手は緑ハッカーかな。緑ハッカーに対して俺は青ハッカー。連鎖数的には相手の方がでかそうですね。俺は紫まで連鎖日の。相手が、11連鎖。なんで、うん、相手の方が全然でかかったですね。こっちは8連鎖だったかな。さあ、SM の突っかかりそうで危なかったけど、なんとか反応できて間に合った。危ない。愛の SM の突っかかってしまうと刺さってしまうので、愛の反応速度っていうのも重要ですね。最低単発打ってきたけど、あれ、あの単発はなんかミスのような気がする。さあ、俺もちょっと戸惑ってますね。さあ、無理せずに緑で発火した。相手も発火した。さあ、これが割とホリネンが繋がりそう。相手8連だったけど、こっちのホリネンかなり続いたので、全然余裕で耐えましたね。テトリス打つ。さあ、これ受け切ってテトリス打てた。これでかい。あそこ受け切れるか受け切れないかでだいぶ変わるので、今のはでかいですね。さあ、これは埋まったのを見て、2ダブの3。これはいい判断。相手が完全に埋まっていたので。これは良かったですね。しっかり大位置で決めていくと。さあ、今度もぷよスタート。ぷよスタートで、これは、ミラーしてるけど、相手が、先折りの、後折り、右折りって言った方がいいのかな。先折りの右折り GTR。で、俺はまあ普通に先折り GTR ですね。まあ、やってることは一緒だけど、向きが違う感じかな。さあ、これ赤発火だけど、ちょっと赤発火できそうにないんで、緊急発火の緑。それに対して相手は、発火しているが、相手も緑が飛んでいる。緑が飛んでいるけど、ショートカット1連鎖されても、12連鎖ある。でかい。さあ、これはちょっと4列やめて1回受けた。今の受けないと、ちょっと、たくさん振るので、ヘト側で1回受けましたね。さあ、これ3連鎖打った。3連打って相手は、受けてくる。単発打って相手、黄色発火。黄色発火されると結構あるんで、しかしでもあれか、連鎖日が入ってないのか。そうなると、7連鎖止まりだけど、こちらが4連しかないんで、これはきついか？うーん、厳しいですね。なんか耐えるルートもうちょいあったかな。ホリレンがもうちょいなんかあったような気がしなくもない、なかったですね。しかし、見えずに、普通に刺さっていった。まあ、あったかわかんないけど、そもそも。さあ、途中まで同じ形だったけど、こっから変わりましたね。新 GTR。あ、一回2連鎖打った。連鎖日の紫。おっと、今の、紫は俺逆に置いたか。6列目に置いた。連鎖日がこれ何もないんで。ちょっと連鎖数的にはそんなないですよ、これ。さらにエルミのミスって、相手は、連しながら T スピントリプルが出る。これ強い。さあ、しっかり連組み切ったけど、これ種が、
種がちょっと怪しいので、まあ、一応連は繋がらないことはないけど、うまく繋げないとすぐ途切れちゃいますね、あの。種3じゃないのね、種4かな？これ諦めましたね。まあ、連があるといえど、相手のセカンド込みで、プラステトリスの大一できついと判断して、これ諦めましたね。相手がテトリスだけで耐えたので、そうなるとさすがにいくら連といえど、あの量は厳しい。さあ、先降りたい、後降り。形は全然いいですね。形は全然悪くない。さあ、赤ハッカで赤が引けた。ネクストの赤ハッカですね。相手は、紫ハッカか。相手はネクストの紫ハッカ。ネクストに来てたかどうかはちょっと見てなかったけど、紫ハッカです。さあ、これ受けて STSD。STSD で T スピン2連発打ってから、あいみの即打ちした。コンボにせずに即打ちした。さあ、これ間に合った。1連鎖伸ばしましたね、今。さあ、これは相手がコンボついてるけど、7連鎖目あたりでコンボついた。それの11連鎖。それに対し、こっちは10ダムの11連鎖だったので、ギリギリ帰りましたね。コンボはついてないけど、普通に、同時消しが多かった分、こっちの方がでかかった。そして3連鎖打ってから、追い打ちしてるけど、相手も耐える。しっかり耐えてますね。Tスピンダブル打つけど、テトリスで相殺される。さあ、受けられた。今のはテトリスの仕込みの方が良かったかな、どちらかといえば。それか、相手のぷよが結構致命的になっていたので、仕込みじゃなくてテトリス即打ちが正解だったかもね。ぷよ側に送るタイミングで。しかし、有利なのには変わりはない。だが、青が引けなかったぞ。青が引けなくて、7連するけど、相手まだ耐えてますね。うまい感じに耐えてる。さあ、わかんなくなってきたぞ、だんだん。しかし、まだ有利。相手2連鎖打つ。さあ、間に合った。この青が間に合えば、2ダブの3。相手黄色ハッカーで2連鎖打つけど、あれは掘れてないのを見て、3連鎖で追い打ちした。これは完璧ですね。今の3連の追い打ちは、ちゃんと凝視して、見てからやったのでいいですね。さあ、ぷよスタート。これは、相手が先寄りのサブマリンか。それに対して俺は、先寄り GTR ですね。まあ、安定感の塊みたいな。ね、先寄り GTR。連鎖日青入れて、黄色ハッカーっすね。黄色ハッカーだけど、これ、黄色ハッカーができないと、4列目の黄色が飛んで、だいぶちっちゃくなる。これ大丈夫か？相手が、10連鎖あるのに対して、こっち7連鎖しかない。しかし、受け切れましたね、これ。いい感じに、受け方は悪くなかった。いい受け方して、しっかり耐えてた。テトリス、仕込んで、相手もテトリス仕込んでる。さあ、3ダブ打った。3ダブって、これは、刺さった。今の刺さったけど、相手緑引けたら4ダブだったかな、持ってたんで、ちょっと甘えだった可能性はありますね。まあ、引けなかったんで勝ちかかったけど、もしかしたらこれはちょっと甘えだった可能性はある。はい、じゃあまあこんな感じで、今日もお疲れ様でした。
良ければチャンネル登録の方と、評価の方もぜひよろしくお願いします。では、ありがとうございました。